受験に必要な勉強時間を知りたい、こんな悩み持っていないでしょうか。今回はですね、高校受験に必要な勉強時間、こちらについてね、ちょっとお話ししていきたいと思います。はい、まあどれだけのね勉強をすれば受験に受かるか、これはね本当に子どもたちにとってすごく気になるところではないでしょうか。ただですね、これ実は間違った解釈をしてしまうと、実際にねその勉強時間をやったのに受験に受からないってことがよく起こるんですね。まあ、なので今回は、じゃあ実際どれぐらい勉強していけばいいかとか、じゃあそれどう考えていけばいいか、こちらについてね、お話ししていきたいと思います。はい、まあ、きちんとしたね、計画を立てて、勉強時間をね、ちゃんと取っていけば、まあ、受験はね、きちんと合格できますので、ぜひね、こちらの内容を参考に合格をつかみ取っていただければと思います。はい、じゃあまずね、最初に結論から言うと、何時間やれば絶対受かるっていう、その明確なね数字っていうのは基本的にありません。でなんでないのかというと、これ目指すレベル、現在の成績、残りの、まあ、時間、いわゆる今どれぐらいの時期から始めていくか、もうこれによってね全く異なるからなんですね。例えばじゃあ例を挙げます。中学1年生で目指している、高校のレベルが偏差値50だとします。で現在は成績は大体偏差値45ぐらいだとします、うん、でそうすると残り5上げれば、まあ、受かるわけですよね、うん、偏差値をね。でしかも今中1ということです。であればまだ時間は結構あるわけなので、だったらですよ、どういうふうに考えていくかっていうと、とりあえず今行っている勉強時間よりも、まあ、1日30分ぐらいだけ増やしてみてください、うん、でそうすれば、まあ、大体5ぐらいは、ね、すぐ上がっちゃうと思います。でもし1日30分増やすのが大変だとしたら、まあ、とりあえず定期テストの対策を始める時期を少しだけ早くしてみてください。まあ、いつも1週間前から始めているんだったら、まあ、ちょっとね、1週間プラス、3日間とか5日間とかね、まあ、うまくいけば2週間前から始めるとか、うん。で、これだけで偏差値5上がっちゃいます。うん。だからまあ、時間がある場合はいろいろ試しながらできるので、まあ、ちょっと時間を増やすっていうような感じで、調整していくといいと思います。はい、で、まあ、一応ね、あくまでも、まあ、これは一つの考え方です。まあ、残り期間が短かったらね、やっぱりどうしても、もっとね、一気に勉強時間増やしたりしないといけないです。じゃあ、実際に、どれぐらいの偏差値を目指す子たちは、どれぐらいの勉強時間をしているかっていうような、まあ、目安が分かると、計画を立てていく上でも多分楽だと思うので、その簡単な目安だけちょっとお話ししておきたいと思います。例えば、偏差値40ぐらいの学校、これを目指していきたい。って思った時に、多くの場合ね、多くの子たちはどれぐらいやっている子が、まあ、偏差値40ぐらいの学校に入っているかというと、まあ、大体中1、中2は平日はもうほんと30分ぐらい、いわゆる宿題を終わらせるぐらいですね。で、まあ土日、まあこれも1時間ぐらい、まあ宿題プラスちょっと塾の時間とか、これぐらいのレベルです。で、中3ぐらいになってくると、まあ、平日は1時間、土日2時間ぐらいはやっぱちゃんとやって、行くって感じです、うん、だからちょっと言い方悪いですけど、本当に最低限の勉強しかしてなくて、まあ、プラスアルファテスト前にちょっとやるぐらいの感覚でいくと、まあ、偏差値40ぐらいの学校に入れる子が多いかなと思います。でこれが50ぐらいになってくると、やっぱある程度勉強をねちゃんとやっていかないと入れなくなってきます。だから目安として中学1年2年生では、まあ、平日はね宿題プラスアルファ、まあ、復習なのか何かでね合わせて1時間ぐらいと、で、まあ、土日に、まあ、2時間。まあ、この土日の2時間はね、別に土日にやってもいいですし、それを平日に持ってきて、平日の塾みたいな感じで使ってもらってもいいです。まあ、大体ね、目安というふうに考えてください。で、中3ぐらいになってくると、やっぱりもうちょっとね、増やしていかないと、どうしても終わらなくなっちゃうので、まあ、平日2時間、土日3時間ぐらいはやって、結構受験勉強をがっつりやっていくって感じですね。まあ、地域によってはもうちょっとね、やっていく子、特に、2学期以降、中3の2学期以降になると、ほんと平日3時間、土日6時間ぐらいやってる子もいます。で、偏差値60ぐらいの学校ですね。これぐらいになってくると、もう本当にね、中1、中2の頃から平日はまあ2時間ぐらい、土日4時間ぐらい。うん、まあだから、本当に塾にね、週3回ぐらい行ったりとか、あとは塾行ってない子でも家で宿題プラス1時間とか、1時間半とか、それぐらいはやっているような子が偏差値60ぐらいの学校に通っています。で、中学3年生になるともっと本当にねがっつりやっていくって感じで、平日は3時間、もう学校から帰ってきたら常に勉強してるぐらいのイメージですね、うん、で土日6時間、もうこれもね、まあ、春とかはここまでやってないかもしれないですけど、まあ、夏休み以降ぐらいは本当にね、もう土日は朝から晩までずっと図書館にいるみたいなイメージになってきます。はい、まあ、これぐらいを一つの目安として考えていただくと、まあ、自分はね、じゃあどれぐらい足りないかとかっていうのがわかるかなと思います。まあ、もちろんこれはあくまでも目安で、本当にね、全く
平日も土日も勉強せずに偏差値60の学校に入ってる子とかもいるんですよ。で、いるんですが、それは例外です。基本的にはこれぐらいの勉強時間が必要だというふうに思っておいた方が、まあ安心はできるかと思います。はい、じゃあ実際ね、どういうふうにしていけばいいかって話なんですけど、もちろんね、この勉強時間を、まあ、確保していくってことも大事なんですが、時間を確保するのと同じぐらい、実はね、この集中力を上げたり、勉強方法を変えて効率を上げるってことも大事なんです。で、これを実はちゃんとやっていけば、正直勉強時間を増やさなくても、成績って上がるんですね。むしろ減らしちゃっても上がるぐらいです。だからもしね、闇雲にこうね、勉強時間増やそうって思っていたとしたら、一旦ちょっとそれは置いておいて、まずはこの集中力を上げるってところと、勉強効率を上げていくって、この2つから始めてみてください。で、実際にじゃあ集中力を上げるためには何ができるかっていうと、まず1個、睡眠時間を増やす。睡眠時間が減ると次の日のやっぱ集中力が下がるっていうね、もうこれはね、研究結果とかで本当に明らかになっていることなんですね。ただ最低でもやっぱりね、思春期の子の場合は7時間、できれば8時間ぐらいは寝た方がいいと思います。あと運動、これもね、定期的に運動していることをしていない子で、やっぱり集中力のね、差が出るっていうね、結果が出てるんですよね。なのでやっぱり定期的に運動を、まあ、すると、まあ、せめて学校まではちゃんと歩いていくとか、これぐらいが大事になってきます。あとはタイマーを使って勉強する時間を決める。これもね、集中力アップに効果的ですね。ただダラダラやるんじゃなくて、じゃあ今から40分集中してやろうと思って40分間タイマーをセットしてやるだけでも、まあ、いわゆるタイムプレッシャーみたいなの機能が働いて、頑張ろうって気持ちが出るんですよね。あと勉強方法を変えて効率を上げる。これもね、効果的です。例えば問題集のレベルを、まあ、その子のレベルに合わせるだけでも、効率って上がりますよね。とか、あとは広い範囲のね、問題をね、なんか最低限1回だけ解いてテストに臨んでいるとかっていう子も多いんですけど、それだったらちょっと範囲を狭めてね、いわゆる応用問題は捨てて基本問題だけにするとか、そういう風にしてそこを繰り返しといた方が効率って上がるんですよ。こういうような感じで変えてみるとか、こんなようなことをしていくと結構ね、上がっていくかなと思います。はい、で、まずこういうような集中力を上げたり、勉強効率を上げたりすることをちゃんとやった後で、最後、まあ、これでも上がらないな、じゃあ勉強時間を増やそうっていうふうにしていかないと、結局時間をかけてね、だらだらやるみたいな状態になると、これはね、時間の無駄になっちゃうので、ここだけは注意しておいてください。はい、ということで今回は高校受験に必要なね、勉強時間についてお話ししました。あとね、実際の計画の立て方とか、あとはじゃあこのね、まあ、効率のいいやり方、ここでお話ししましたけど、これもうちょっと具体的にね、この教科はこういう問題集を使っていこうとか、こういうような話は僕が無料で配信している7日間で成績アップ無料講座ですね。この動画の右上もしくは概要欄からチェックすることができます。この中で詳しくお話ししておりますので、もしまだ読まれてなかったら、こちらも参考にしてみてください。